今回はアメブロと、ツイッターと、フェイスブックを学んでいただきます。で、早速ちょっと説明に入るんですけども、ざっくりですね、今日学ぶことを最初に簡潔にお伝えしますと、アメブロがそもそもあります。で、ツイッターがあります。で、フェイスブックがあります。この3つをこの3つで全部こう、バーっていう集客するっていうよりも、どっちかというとこのフェイスブックからアメブロに流して、ツイッターからアメブロに流して、アメブロから、成果を得ると、結果を得るという流れになります。で、ネットでも結果を出すということは、ほとんどリアルで結果を出すとほとんど同じなんですけれども、ちなみにこの中でその営業関係のお仕事されている方っていうんですか、ありがとうございます、営業関係をね、やってる方であれば、そもそも自分でね、セールスするっていうのは慣れてると思うんで、今から話す内容は結構すぐ入ってくるとは思うんですけども、こういうふうにね、これからいろいろ、このじゃあこれはどうすればいいのか、じゃあアメブロはどうすればいいのか、じゃあ Facebook はどうすればいいのかっていうことについて、これから結構詳しくね、話していきますけども、本質はこういうことですよっていうことを最初に頭に入れといてみてください。で、まず一番初めに僕がいつもお話しする内容なんですが、こちらですね、マーケティングとはっていうお話です。それでは、ここでまたちょっと質問させていただきたいんですけども、マーケティングっていうとどんな、マーケティングとは何でしょうって言われた時に何を思い浮かべるかっていうのをちょっと聞いていきたいと思うんですけど、ちょっとちなみにマーケティングって言ったらどんな感じしますか。大体で大丈夫です。分かりました。ありがとうございます。じゃあ、その前の方、マーケティングって言ったら、売れる仕組みを作ること。売れる仕組みを作ること。売れる仕組み。はい。はい、では、そちらの赤い方。会社のビジネスプランみたいな、ビジネスプラン話すみたいな、ビジネスプランを考えたり話して説明したりすると。じゃあもう一人、じゃあそちらの方大丈夫でしょうか。市場ですとか、あと顧客、あるいはライバルをリサーチする、はい、リサーチ、ライバルとかですね。はい、ありがとうございます。今出たのも全部これも本当正解なんですけども、ただですね、1番です。1番、本質的な部分です。ここを、抜かしてしまうと、そもそもネットでいくら頑張っても何も売れないというようになってしまうことがあります。お客様を救うことです、ネット上でですね。これは先ほどもちょっとね、挙手させていただきましたけれども、対面でね、セールスされている方と営業されている方とか分かると思いますけれども、自分の商品や、自社の商品か、他社の商品か分かりませんけれども、その商品やサービスをお客様にこう販売するっていうことは、そもそもこのお客様を救うことっていうことにつながるはずです。もちろんね、インターネットビジネスって言ってね、こうなんかとりあえずなんかわーってやって買って、アフィリエイトバーってやって儲かったぜイエーイみたいな人たちはこれは考えてないかもしれませんけども、根本はこれです。
例えばインターネットで言うと、僕がめちゃくちゃニキビができてしまったとしますと、でこの28、僕28なんですけど、28でなんかニキビめっちゃできて、男なのになんかまだ1回もできたことないのに、ニキビのケアどうやっていいか分かんないと思って、そしたら僕 Google でニキビスペース直す男みたいな感じで入れると思うんですよ、焦って。でそうしたら出てくるのが、まあこれね、ランニングページとかセールスページみたいなのが出てくるじゃないですか、よくお客様の声、お客様の満足度ナンバーワンみたいな、売り上げナンバーワンみたいな感じで、まあこういう長いね、こうデータがこうバーッと出てきて、で最後ここで申し込みってあるじゃないですか。で僕はこれでもう悩んでて、まあ女の子にもモテないし、なんかすごい脂っギトギトになっちゃってるし、もうどうしようと思って中でこれが出てきたら、やっぱりねこれ全部読んで納得できたら買うんですよ。それはどういう購買意識かっていうと、自分がニキビを治したいという欲望だったり、避けたい欲っていうものを解決するためにインターネットで検索するわけですね。で検索した人がここで商品を購入すると、そうすると、まあ、僕はこれでニキビが、まあ、治るか治らないかは分かりませんよ、実際それはね、そんなこと言ったら全てのサービスの結果が出ないかと分からないので、ただこれで買うことによって僕は救われるわけです。とりあえずは家に商品を取りて塗るっていうところまで行った瞬間にもう救われてるわけですね、僕は言った。で、まあ、これでダメだったらまた他をこう探したりとか、友達の女の子に聞いたりとか口コミを頼ったりとかすると思います。まあ、ただ今回はこれはネットでのお話なので、ネット上で、商品を売ったり、まあ、人の商品を、まあ、今回ね、藤原さんのサービスをみんなで売っていくという仕組みをこれから作っていくプロジェクトなんですけども、このプロジェクトをやっていくに関してもやはり、ネット上で、興味を持ってもらう、そして、そこからリアルに行くのか、まあ、メッセージ上でやり取りするのか分かりませんけども、結局は、その人がお金を稼ぎたいって思っていたり、あとは今の現状を変えたいって思っていたり、サラリーマン辞めたいって思ってる人たちを、まあ、救うために紹介するっていう、このマインドブロックみたいなところを取れないとなかなか商品って売れない場合が多いですね。まあ、先ほど営業をやってるっていうおっしゃった方は、まあ、別にそんなことないとは思うんですけども、僕最初は先ほど言いましたけどラーメン屋とかね、飲食ずっとやってたんで、自分からアポイントを取ってセールスするっていうことをやったことがなかったんですよ。なのでいきなりね会社を立てて自分でもまあセールス最初はしなきゃいけないので、セールス全然なかなかうまくいかなくて、それは、この本質を理解しなかった。とりあえずなんか自分が儲かるために商品を売りつけるみたいな、なんかとりあえず稼ぐために売るみたいなっていうような状況はなかなか売れないです。これは自分の商品であっても同じだし、他人の商品であっても同じです。だからこのマーケティングとはっていう、今回は題名ですけども、そもそもマーケティングって結局ね、ビジネスの一つのツールですから、ビジネスを反則するための一つのツールですから、まあ、先ほどもね、売れる仕組みを作るとかビジネスプランとかリサーチとありましたけども、売るために、何かを売るためにやっているわけなので、最終的には売らないわけです、お客さんに何かをって考えると、お客様に売りつけるってい う売りつけるとか、なんかとりあえずなんかこうバーって拡散して売るみたいな、そういうのの、それなんかネット系ってね、結構なんか楽して稼げるとか、なんかワンクリックで3万円とかよくありますけども、まあ、そういうことから入るとなかなか稼げないです。僕もいろいろな生徒さんを見てきて分かっても分かりますけども、そっちから入るとやっぱりどうしても簡単に楽してっていうふうに自分の稼ぐ楽、成功するにしかフォーカスできないので、なかなかできない、なかなか売れないっていう状況が起こってしまうんですけども、まずこれを理解することで、まずそのこのお客様に物を売るっていうブロックを取っていただいて、でそこを取っていただいてから初めて、まあ、本来の順番で言えばそこを取ってもらってから対面でセールスする方法を本来は覚えて、でその後にじゃあメッセージ上でセールスする方法を覚えて、
でその後に、電話でセールスをする方法を覚えて、でネットでやる方法を覚えるのが普通の順番なんですね、本来は。僕もあの経験してすごい分かるんですけども、だから僕は最初にネットでセールスする方法を学びましたけども、結局リアルでやったことがなかったんで、リアルでセールスする方法を学ぶところまで一回落ちて、でそこからまたこうやって上がっていったというような順番なんですよ。なので、このセールスっていうことがすごい大事、物を売るっていうことはここの、マインドの部分が非常に大切ですので、まあ、最初に毎回僕がこういうセミナーをやるときには必ずこういうことをお話しさせていただいています。ということで、最初のね、マーケティングとはっていうところ、まあ、マーケティングとはそもそも、お客様を救うことで、まあ、ビジネスの、反則をするものイコールお客様を救う行為ですというところをしっかりと理解して、この後こういろいろね、テクニカルな話だったりとか、まあ作業面っていうのをお話ししていきますが、本質はここです。本質はここなので、これを忘れずに全部聞いていただいて、でまあ今日ね、こう聞いて作業していただいたりしますけれども、まあ、帰って家で作業するときも全部ずっとこの意識は保ったまま作業していただければなと思います。早速、ブログとは何かというところからまずお話しさせていただきますちょっとね、もう少しまあ、本質的な部分もう少しだけお話しさせてください。まあ、これが最後になります。本質的な部分は、まあ、ブログとか何かというところで、ブログ先ほどもね、アメブロかアメブロに、まあ、アクセスを集めてやっていくっていうことをお話しさせていただきましたけれども、そもそもブログっていうのはメディアです。メディアっていうことを一番肝に銘じておいてください。なので、よくありますけど、まあ無料なんでね、なかなかここまで意識を持ってくるって結構最初って難しいんですよ。で、まあ、どれぐらいすごいことなのかみたいなことをちょっとお話しさせていただきたいんですけども、メディアっていうのは一番、メディアっていうのを一番思いつくのって何だと思いますか。そちらテレビ。テレビ、ありがとうございます。はい、ではメディア、他に何か思いつく方ですか。YouTube。はい、他に何かありますか。他にですか。新聞。新聞、ありがとうございます。雑誌、ありがとうございます。はい、まさに、これがメディアです。ありがとうございます。皆さん、大正解です。はい、要はメディアっていうのはこれですよ。テレビだったり雑誌だったり、新聞だったり、まあ、YouTube だったり、要はいろんな多くの人が不特定多数の人が見ているもの、まあ、ちょっとちゃんとね、詳しく言うと、まあ、マスメディアっていうような言い方になるとは思うんですけども、まあ、メディアですね。で、私たちがこれからやる、まあ、YouTube とかね、Twitter とか、YouTube とか Twitter とか、まあ、Facebook も同じなんですけども、まあ、本来はね、個人で適当にやっていくのがブログっていうふうに認識はあると思いますけども、今これから私たちがやっていくのはアメブロなんですけども、アメブロはもうメディアです。メディアなんでテレビ雑誌と同じなんですね。なので、メディアイコールアメブロです。まあこれちょっとね、いろいろ出てましたけども、まあ簡単に、一番わかりやすいのはテレビです。ちょっとテレビです。いきたいと思います。要は、アメブロっていうのはテレビなんですね。
りあえず文章を書いて、なんか、自撮りして、イエイみたいな感じがブログですけども、ビジネスでね、私たちはこれからお客様を集めるっていう行為に変えた瞬間からもうメディアになると。メディアを育てなければいけないんです。なので、テレビで言ったら、まあ、フジテレビですね。フジテレビ。テレビです。テレビ局。テレビ局ですね。だからここはもう全部同じです。私たちはテレビ局の経営者です。そういう認識でこれから、メディアを育てなければいけません。なので、じゃあとりあえず居酒屋に行ったからって居酒屋の写真を撮って載せたらいいのかって言ったらそうではないし、例えば彼女ばっかりね、彼女の胸の谷間ばっかり映してたらちょっと違いますしあとは、まあ、なんか、ね、ちょっとなんかスポーツ、まあ、スポーツだったらちょっとあるかもしれないですけど、まあ、要はしょうもないことばっかり載せてても意味ないんですね。ここら辺の、あの線引きっていうのは結構難しい部分はあるんですけども、メディアなんでこう思われたい人物像を描く必要がある。そして見た人が、あ、そういう人なんだなって思うような、あ、番組を作っていかなければいけないです。例えば NHK っていう番組がありますけども、 NHK はちょっと真面目系じゃないですか。教育系の真面目系、あそこにエロ入ったらちょっと多いってなるじゃないですかああいうジャンルなわけですよね。フジテレビとかまあ何でもやってますけども、そのジャンルに合わせて、まあ、そのブランディングっていうこれから話していくことにつながっていくんですけども、まあ、どう見られたいか。でここにお客様がいるわけですね。これはお客様っていうのはこうアクセスです。でテレビ局とかで言うと、すごく漢字が苦手なんでね、ちょこちょこ漢字書けないとこありますけど許してください。では、まあ、こんな感じですね、お客様はアクセスであって、アクセスはテレビとかで言うと、まあ、視聴率と同じです。で、私たちはこの後にね、収益を出さなければいけません。そもそもテレビの収益モデルっていうのは、ちょっとまたちょっと別の話になりますけど、まあ、企業の CM ですね。企業の CM をテレビ局に打って、でそこで、まあ、一枠、まあ、CM がね、10億円とかそういうのがいくわけですね。で、それを企業 CM 打ってテレビ局に10億円入ると。でその10億円を、出演者番組スタッフとか、に分けているわけです。お金をね、これで運営をしているわけなんですけども、企業の CM がなかったらテレビ局って成り立たないんですね。要はこれが先ほど言ったセールスの部分です。お金を生み出している収入の部分なので、私たちも、まあ、メディアに、ね、作りますけども、何も売らなかったらただの趣味になっちゃうので、これはブログを普通に趣味程度に書いてる人はもうこっちはなくて、まあ、ただこれだけやってるみたいな、アメブロだけやってるみたいな人は、アメブロやってるけどお金が稼げないっていう人はちゃんと、ブランディングができていなくて収益モデルもできてないパターンだから、いくらやっても稼げないというようなイメージです。なのでアメブロもね、記事これもね同じにしますけども、アメブロの記事というのは、番組ですね、テレビ。アメブロの記事が番組です。で、アメブロの、お問い合わせフォームとか、
メールアドレスにリスト取るとかよく見るじゃないですか。ああいうのが CDN ですね。まあ、リストは問い合わせ、ちょっと問い合わせとか、問い合わせあのグローバルメニューとかね、こちらを問い合わせとか、ご相談とか、まあ、全部含めてリストっていう言い方しますけども、番組であれば、まあ、視聴率がアクセスでお客様、テレビであれば視聴率が、アメブロで言えばアクセス、アメブロの記事が番組、テレビでいう番組、CM が収益モデルの、お問い合わせとかそういう部分です。でこれを全体を理解してメディアというものを育てていかなければいけないということです。じゃあ NHK みたいなやつをやるのか、それとも、ね、なんか世界の果てまで行って急的な、ね、旅のやつをやるのか、あとは、まあ、その本当にめっちゃ稼ぐ系のね、なんかこうマウスとかボーン出してやる系をやるのかっていうのは、まあ、今からこれからね、皆さんが自分で作っていくもので、ただ今回はですね、その一番最終的に、藤原さんのコンサルティングを紹介するっていうのも、これはもうできていますので、あとはお客さんを集める、視聴者を集めるっていうことを皆さんに、やっていただきます、はい、ということで、このままですね、ブランディングっていうことに入っていきます。